こんにちは、みどりです。ニュージーランドより発信しています。このチャンネルでは日常の困難を乗り越え、心穏やかな生活を目指す知恵を共有します。今回も心に響く話を短くお届けしようと思います。今回は本当の意味で休息を取るためのヒントをお話しします。休んでいるのになんだか疲れが取れない。休息してもいまいち疲労回復しない。そんな悩みを持つ人はいないでしょうか。今回はそんな人に向けた話です。休んだつもりでいても本当の休息が取れていない時もあります。そんな場合には、たとえ2週間お休みしてもエネルギーは充電されません。本当の休息とは一体どんなことでしょうか。どうすれば本当の意味で休息が取れるのでしょうか。まず最初に本当の休息とはどんなものか。それは不安に思うことや考え事などを頭の中からすっかり出して頭を空っぽにすることです。そして心の底からリラックスして心地よい状態になることです。こういう状態になれれば疲れた心や体も癒せます。しかし分かっていてもこれがなかなか難しいんです。ソファーに体を横たえて楽な姿勢でいても頭の中では雑念がぐるぐる回っていろいろな思考が飛び交っています。休息をとっているのに仕事のことが忘れられません。あの件どうなっただろうか。あれ、そういえばやり忘れていたことがあった。先週上司が言ったこと本当にムカつくわ。などなど、有給休暇中でも職場のことをあれこれと考えています。楽しい空想でもしていれば楽しい気分になれるのに、頭の中ではネガティブなことが行ったり来たりしている場合もあります。人間関係の辛いことを思い出したり、期待通りいかないことに不満を持って心の中では文句を言っています。このような感じで良くない思考を次から次へとずっとしていれば、休んでいるつもりでも本当の休息は取れていません。疲労回復できないのは当然です。本当の休息を取るためのヒントは、普段の思考モードから感覚モードに切り替えることです。仕事や勉強に専念する際には、頭の中でたくさん考え、思考が活発です。そういう時間は重要でとても意義あることです。しかし、休息するときには、思考で頭を満たすよりも、頭の中を空っぽにして五感で感じてみることが大切です。そのために役立つ方法をいくつか紹介します。最初のおすすめは森林浴です。森の中はすがすがしくて爽快感を味わいやすいです。木々が発散する何とも言えない良い香り、鳥たちのさえずりの音、木の葉が風にそよぐ音、小川の優しいせせらぎの音。自然の音は心と体に心地よさを与えてくれます。森林には自然が生み出す不思議なリズムが流れていて、その中にいるだけで心が洗われ、体や心の疲れも和らぎ、自然とリフレッシュする効果があります。リラックスした結果、精神の安定、脳の活性化が進み、心や体を充電させるには理想的な場所です。頭の中が思考で忙しくても、一旦森林に入ってしまえば、五感で味わうことが楽にできます。樹木のフレッシュな匂いを嗅覚で楽しみ、鳥や虫たちの鳴き声、小川のせせらぎ、風が木の葉を揺らす音を聴覚で味わい、視覚により緑の木々に囲まれた平和な空間を心ゆくまで感じてみます。
顔に風が心地よく当たる感覚をエンジョイして、新鮮な空気を十分吸い込みます。たった15分ぐらいでも森林浴をするだけで心や体が生き返った感覚が戻ってくることもしばしばです。近くに森林がない場合、大木が生えているところへ行き、大木を見上げるのも効果的です。不思議な生命力を感じてパワーアップすることもよくあるからです。要は自分自身が五感で心地よさを楽しむことです。本当の休息を取るためにおすすめする2つ目は、海辺で波の音を聞きながらアーシングすることです。アーシングとは裸足になって直接大地に触れることです。これがなかなか気持ちいいんです。特に海辺を裸足で歩いてみると、癒し効果は結構なものです。体と大地が直接つながる感覚があって、とてもいい感じです。波際を歩けば、波が打ち寄せて、足にかかる水が気持ちよくて、触覚が満たされます。一定間隔でやってくる波に意識を向ければ、心が徐々に和んできます。海辺の独特な潮の香りもなかなかいいものです。時にはちょっと不快な匂いの海岸もありますが、そんな場所だったらすぐに去って他に移りましょう。ここでも一番重要なのは自分自身が心地よさを楽しむことです。次におすすめするのは動物と戯れることです。特に人間関係で疲れてしまった時にはかなり有効な方法です。動物は孤独感を和らげてくれて癒し効果を持たせてくれます。ペットがいればなんてラッキーなことでしょうか。犬とか猫とか小鳥とかペットと過ごす時間は精神的に落ち着いてリラックスできます。そんな時に脳内ではオキシトシンという愛情ホルモンが分泌されるからです。オキシトシンにより愛に包まれ幸せ感が増し、満たされた気分になれます。これにより脳の疲れも癒されて気持ちも安定してきます。幸福感をじわじわと味わえるんです。ペットがいない場合にはどうすればいいでしょうか。自分のペットがいなくても公園などに行けば犬や猫に出会うことはよくあります。またペットを持つ人が投稿した動画などを見るのも結構楽しいものです。実際に自分の手で動物の体に触れるのが理想的です。でもそれが無理なら視覚で可愛らしい動物を見るだけでも心はかなり癒されます。冬の寒い時期や天候が悪すぎる時には外に出かけるのも億劫です。そんな時には室内でアロマ油を焚いてみるのもいいです。ヒノキやハーブ系の香りを選べば森林浴気分になれます。柑橘系のアロマ油であるシトラス、スイートオレンジ、柚子などもゆったりとした気分にさせてくれます。匂いに関しては人それぞれ好みが違うので、自分のお気に入りを選ぶことが重要です。一度アロマショップに出かけてみることをお勧めします。アロマショップにはテスターが置かれていて、実際に自分で匂いを嗅いでみることもできます。いろいろ試してどれを選ぶか決めることも楽しいです。一種類のアロマ油だけでなく、いくつかの違うアロマ油をブレンドしてもらうこともできます。アロマの専門家に相談してみれば、人気のブレンドも教えてもらえます。気分が落ち着く音楽を室内でかけながら、アロマ油を焚くことで結構素敵な癒しの空間を作れるものです。ああ、疲れた、もう何もしたくないと感じるときには休息が必要です。それは当然だと思われがちですが、
実際に本当の意味で休息することはそんなにたやすくはありません。普段の思考癖が抜けなくて、休んでいるつもりでも雑念がうるさすぎて、本当の休息が取れないからです。そんな場合は、意識して五感で楽しめる休息方法を自ら選ぶことが必要です。今回紹介したのは森林浴、海辺でのアーシング、動物と触れ合うこと、またお気に入りの音楽と一緒に室内でアロマ湯を炊くことです。その他にもいろいろあると思います。休息で一番大切なのは自分にとって心地よいを五感で味わうことです。それにより頭の中は空っぽになって心の底からリラックスして楽しむことができます。仕事や勉強に専念してより良い成果を出すためにも定期的に心や体を休息させてリフレッシュしましょう。そうすることでエネルギーに満ちて生き生きと活動できるようになり、健康的な日々を送れるようになります。ということで今回は本当の意味で休息を取るためのヒントをお話ししました。最後まで聞いていただきまして本当にありがとうございました。次回も役立つ情報をお届けする予定です。応援いただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。ニュージーランド在住のみどりでした。それではまた次回まで。